I'm documenting my Japanese every day until speaking feels like second nature. 今日はジェットの後について少し考えました。まだすぐに終わるわけじゃないけど、将来のことを考える時間が増えてきました。今は学校で働く毎日がとても大切で、先生として過ごすこの時間はきっとずっと忘れないと思います。ジェットが終わったら次のステップに進みたいけど、この時間が終わるのは少し寂しいです。でも未来のことを考えるのはちょっと楽しみでもあります。